最近たるんでんじゃないかみたいなこと言われてね、それが昇進に響いたりしたら大変ですからね。まあご家庭いつだってんだよ。いつだってんだお前は。出そうだった俺はいつまで話をつなぐんだ。でかいのが今出そうだ。早いとこ出してはめてる段階だから大丈夫だ、もう出そうだってます。早く出してくださいよ。自分のところ皆様見たいんですからね。だからそう止めようとしないんじゃないですか。今破裂音みたいなしましたよ。何か爆発しました。くしゃみですか誰か。何か爆発しましたね。もう一回チャンスください。すみません。